はい、どうもこんにちは。ハイカキンゲームズでーす。ということで、久しぶりです。なんか最近ね、VTuber って流行ってるよね。まあいろいろね、絆愛ちゃんに始まってですね、まあアライグマで配信している人もいたりね、お猿さんで配信している人もいたり、はたまたイケメンキャラでね、配信している人もいますよ。ということで、今日はですね、ちょっとね、最近アライグマさんね、クビになっちゃったんで、アライグマになってね、プニプニでもね、配信しようかなと思います。さあ今日はこちらやっていきます。星集めで実はですね、闘志の書もらえるんだよね。そして正義の書ももらえます。これ結構ね、星集め大変で難しいんだけど、今日はねこちらをやって、まあ合成してね、このキャラをね解放していこうかなと思います。さあどんどん星集めやっていくぜ。さあ皆さんはね、もう星集め終わりましたか？さあラスト1個まで来ました。いきます。ロボニャン F 型佐藤場龍太を7プニ以上消す、やっていきましょうか。さあこれはね難しいです。7プニ以上なんで、大量プニ消しのねキャラを持っていれば比較的簡単にいけます。さあこれでいったんじゃないの。ざっくりね、今ね10個ぐらい消しましたけども、いきましたね。さあ行きました。さあレベルもね上げていきます。ただね、合成するとねなくなっちゃうんだよね。さあいただきます。来ました、闘志の書。こんな簡単にゲットできちゃっていいの。さあ合成します。佐藤場龍太ログボでいただきました。そして闘志の書と合成して、さあ来たぜ来たぜ、ランク Z の佐藤場龍太闘志になりました。持っているんで技レベル上げていきます。さあ合成するとねなくなっちゃうのがプニプニの仕様なんだよね。ここがね、おっと佐藤場龍太使ってって言ってもねないんですよ。そういう時は隠しステージでゲットすることができます。佐藤場龍太、これね結構ねドロップ率高いんだよね。だから今回はさ、結構合成しまくりイベントなんで、佐藤場龍太ねたくさん仲間にしないとねいけません。なので僕はこんなパーティーでやっています。最強夏希の友達んこ、そしてイケメン犬使いながらね、そしてウルトラマンも使って夏希かけまくりでいきます。さあウルトラマンで技ゲージ多く貯める、そしてさあ最強夏希の友達んこ復刻来てほしい、そしてイケメン犬いきます。さあ夏希かけまくり、そしてチョコレーナ、さあ来てほしい、来ましたね。サクサク落ちます。そうだよね、このさ、佐藤場龍太がサクサク落ちてくれなかったら今回のイベント地獄ですよ。合成しまくりですから。さあ来ましたね。さあそしてさあ龍太使っていきます。さあラス1来ました。ゴールニャン一度に14プニ以上つなぐ、これはね難しい。さあサクッとつなげていきましょうか。ある程度ねプニの配置が良ければサクッとつなげて、これでですね、さあサイズ32 OK でしょう。あとは倒せば OK です。このゴールニャンもね S ランクキャラで普通に使えるキャラなんで、まあできればね周回してですね、とでかいの降ってきた。さあ龍太打ちまくり。ゴルニャもね限界突破マックスまでね持っていきたいなと思います。ここは落ちません。さあこれで星集めの方は行きましたね。さあなんとかですね星集め終わりました。さあ報酬いただきます。さあ正義の書ゲットです。正義ではありません。さあ合成します。来たぜ来たぜ。さあこれで、さあ佐藤場龍太特別編というだけあってですね、今までのキャラが総出演です。さあランク Z の佐藤場龍太正義になりました。限界突破1です。さあ使っていなくなっちゃったんで、佐藤場龍太補充しておきます。まだまだですね
ミッションでゲットできるのはこの2つなんだよね。あとはガチャからということで、おいおい、一番欲しい佐藤場龍太はガチャかよっていうね。まあでも、まあ確率、まあ超アップ来るでしょう、おそらくね。初日のは普通のね、出現率アップだったんで、超アップはおそらく来ると思います。復刻祭りね。今回まださ、復刻して、ね、いないキャラもいるよね。なので、おそらく今まで出てきたキャラね、復刻していないキャラ、この後ね、復刻来るでしょう。さあ来ましたね、サクサク落ちる。今回はだからさすがにね、 SS ランクなんだけど、いつもよりはドロップ率上げてくれているかと思います。そりゃそうだよね、たくさん仲間にしないと合成しまくりですから。さあ使っていきましょうか。佐藤場龍太正義ですね。攻撃力をアップし、さらにデカプニを作る、そしてダブルスキル、自身の技ゲージが溜まった状態でスタート。これはね非常に使えます。僕もねよく使います。そして SS の佐藤場龍太盾消しです。ダメージを受けた時に技ゲージがアップする。そしてカオルくん使っていきます。大量プリ消し、これもね気まぐれゲートで使っている人多いと思います。そしてトリプルゼータのシンジ、こちらも非常に使えるキャラ。そして獲得ワイポイントアップの極土の子を使っていきます。さあこんなパーティーでいきましょうか。さあ四国州の魔レベル35。今回のね気まぐれゲートのポイントとしてはですね、レベル35の魔を、まあ、HP をねたくさん残してクリアできるかどうか、これがね非常に重要になってきます。まあなんだかんだ言ってもね、まあ、クローンの魔は最悪倒せなくても、まあ、そんなにね支障はありません。ただこの通常のね四国州の魔がクリアできないと、その先のねご褒美の魔もないんで、Y ポイントも稼げずですね、非常に苦しい。さあこのパーティーであれば結構ねサクッとねクリアできます。17ポイント。そして四国州キズナース、ここはね正直難しい。さあこんなパーティーでいきましょうか。佐藤場龍太純真です。タップでデカプに周囲を消す。龍太の中ではねこの純真が多分一番僕の中ではね最強です。そして龍神覚醒龍太、こんなのもありました。今回まだ出てきていないよね。復刻あるのか。トリプルゼータ、そして福利優ちゃん、このトリプルゼータもまだ出てきていません。おそらく復刻あるかと思います。特殊能力持ち付きでね。そしてナンダリオですね、これも気まぐれゲートではね必須キャラなんだけども復刻きません。そして暴走エンマ、暴走エンマもねこのスキルが唯一なんだよね。さあ行きます。さあこのですね、つながりやすくなるスキルが非常に強力で、素早くつないでフィーバーゲージをね早く貯めることができます。さあそしてこのトリプルゼータのね龍太もですね、このつなげるとねすぐにでかくなって技ゲージが貯めやすいということで非常に使いやすい。だからなんだかんだ言ってですね、この龍太キャラはねむちゃむちゃ使えます。さあフィーバータイム入りました。さあスーパーフィーバー、非常に強力です。福利ゆうちゃんはですね、まあヨロロンの中では僕の持っているキャラの中では最強ですね。ダメージ的にはかなり出ます。さあタップでデカプニー、言ってもこのキズナースが強すぎるっていうのはあるね。ちょっとダメージがやべえ。いけるか、もう、おっとマジか、強すぎる。75ポイント。しかしここのステージはまあ制限時間内であれば何回でもね挑戦できるんで、倒せなければお助けからのワンチャンあります。ちょっとねパーティー変えます。大暴走ウィスパーがですね復活があるんで、まあワンチャンあります。
まあ、最初から入れとけよっていう話もあるんですけども、これでいきます。さあこれで素早くフィーバーインしてですね、そうなんです、 このねリュータがあれば素早くつないでフィーバーインしてスーパーフィーバーからの一発でリュウちゃんでねいけるんじゃないの。さあ復活があるので滑り込めればワンチャンあると。さあいけるか、いきましたね。さあフィーバーになると技ゲージがたまる、なのでフィーバーインさえしちゃえばなんとかなります。さあこれでダメージ的にはどうだ。さあいったか、6万9000か、29万もえぐいよね。さあこれでさあフィニッシュ、いきましたね。あぶねえあぶねえ。だからもうどうしても倒せないっていう人は2回ねこのフレンドからのお助けからのワンチャンでね、なんとかクリアできればクリアできればいいんですよ。すいませんね、戻りが多いです。